おはようございます。めぐりかみたいちです。今日は南仏の野菜たっぷりのスープピストを紹介します。基本的にはスープミネストローネ、野菜たっぷりのスープの中に最後仕上げにソースピストを入れます。このソースピストですけども以前に紹介しました。それを使って野菜たっぷりのスープを仕上げていきたいと思います。それではスープピスト一緒に作っていきましょう。まず最初にベーコンを入れていきます。このベーコンの代わりに生ハムの端の部分でも構いません。スモークのかかった豚のベーコンを入れます。まずこのように小さくジュリエンヌに切ります。その後玉ねぎとポアローをブリノワーズに切っていきます。ブリノワーズといってもそこまで細かくきっちり切る必要はありません。スープになって火が入りきりますのである程度だいたい形を揃えていきます。今回全部材料を切ってから火にかけていきますけども、本来であれば先にベーコンを入れてその後ニンニク、あとポアローと火を入れながら同時に野菜を切りながら入れていきます。その後ポロネギを切っていきます。これもよく洗ってブリノワーズに切っていきます。基本的にこのスープ作る時ですけども、最初によくベーコンを炒めてその後ニンニクを炒めます。その後にネギ系、火の入りにくいもの、きっちり火を入れないと美味しくないものを入れていきます。ですのでネギ系ですね、玉ねぎ、ポアローなどをまず炒めて、その後火の入りにくい順番に火を入れていきます。今回使っている材料はニンニク、ベーコン、玉ねぎ、ポアロ、フヌイユ、じゃがいも、クールジェと人参になります。あとアリコベ、インゲン豆を入れています。あとこの他にもカブなどを入れても美味しいですし、冷蔵庫の中にあるいろんな野菜を入れても問題ないと思います。いろいろな野菜を入れて美味しく食べてください。人参もエプルシェしてこの後ブリノワーズに切っていきます。入れる野菜のサイズをきっちり切り揃えるのは非常に重要だと思います。やはり口当たりが変わりますので同じサイズに切り揃えていきます。先ほど言い忘れましたけども、材料の中にトマトとキャベツも入っています。ズッキーニは表の面から2枚分ぐらいスライスしただけ使います。芯の部分、種の部分はあまり美味しくないので今回は使いません。このようにひたすらブリノワーズに切っていきます。何回も言いますけども、よく切れる包丁を使った方が仕事が早いですし仕事がしやすいです。必ずよく切れる包丁を使って仕事をしてください。続いてインゲン豆、アリコベを切っていきます。これも一番細いアリコベを選びました。ですので筋はあまり気にならないのでよく洗ってこのままブリノワーズぶつ切りにしていきます。続いてキャベツとじゃがいもを切っていきます。じゃがいももよく洗ってエプルシェした後ブリノワーズに切ります。切り終わったら水につけておきます。最後にニンニクはエプルシェして芽を取った後このように叩いてみじん切りにします。アッシェにします。それでは野菜が切り終わったので火を入れていきます。温めた鍋に少し多めのオリーブオイルを入れて
まずはベーコンをカリカリに焼いていきます。この時火は中火にして焦げないように気をつけながらベーコンから油を出してカリカリに焼いていきます。だいぶ鍋底にうまみがついてきています。これを焦がさないようにカリカリになるまで焼いていきます。ここまできれいに焼けたらニンニクの足を入れてニンニクに火を入れていきます。ここでニンニクにきっちり火を入れないとニンニクの生の臭い匂いがスープに残ってしまいます。なのでよく炒めてください。ここで最初にフヌイユ、ポワロ、玉ねぎを入れてじっくりと火を入れていきます。まず野菜を入れたらよく混ぜて油となじませます。その後軽く塩をして野菜の持っている水分で鍋底のうまみをきっちりと剥がしていきます。塩をしたらよく混ぜます。その後蓋をして5分ほど置いてゆっくりと酒していきます。5分経ったので蓋を開けます。蓋を開けた時内側についている水滴は鍋に戻してください。このように野菜の持っている水分できっちりと鍋底のうまみを剥がしていきます。ここまできっちり火が入ったら次は人参を足します。あとキャベツも入れます。人参とキャベツを入れたらよく他の野菜とあえて混ぜてからまた蓋をしてゆっくりと火を入れていきます。5分経ったのでまた蓋を開けて内側についている水滴は鍋に戻します。このように全体的にきっちりと火が入っています。そこに今回はブイヨンドボライユ、鶏のだし汁を入れてスープを作っていきます。今回はフレッシュのトマトではなくトマトコンカッセ、仕込んでいたものを使っています。もちろんフレッシュのトマトを入れても構いません。一沸きしたところでじゃがいもを入れます。この時点で他の野菜にはすべて火が入っています。ここでじゃがいもに火を入れていきます。この時よく沸かしてじゃがいもにある程度火が入った段階で最後にインゲン豆とクールジェットを入れます。クールジェットとアリコベを入れたら火を強めにして沸かしながら火を入れていきます。あまりゆっくり火を入れていくと色が変わってしまいますので沸いた状態にして火を入れていきます。ここで味見をしてもし塩などを足すのであれば足してください。それでは盛り付けていきます。温かいスープ皿に先ほどのスープを盛り付けます。その後ソースピストを上からかけます。人によっては盛り付ける前にスープにも混ぜ込んでいてペーストを横に添えるという人もいますけども、今回は盛り付けたスープの上にソースピストをかけて美味しいオリーブオイルをかけて完成になります。あとはこのように混ぜて食べるだけです。このスープピストですけども、あとここに白インゲン豆の火の入ったものを入れたりだとかもします。あと最後仕上げにバミセリパスタですねを入れたりだとかショートパスタを入れたりだとかします。あとソースピストを横に添えたりパルメジャーノを添えたりもします。人それぞれ好みがあると思いますのでいろいろ試して美味しいスープピストを作ってください。それではお疲れ様でした。ボナペティー。